はい、豊玉です。いつもたくさんのご視聴、そしてあったかいコメントメッセージ本当にありがとうございます。今日は私、キッチンカーで初めての出張キッチンカーやっております。実はですね、もう春先にはキッチンカー稼働ができてたんですけれども、まあ、コロナ禍の中ですね、なんかいくらキッチンカーといえども、そこにまあ人が集う仕組みを私は考えていたものですから、なかなか積極的にPR ができていませんでした。でやっとですね、今日この素晴らしいロケーションの中で、一緒にみんなでですね、生ビールを飲んで楽しい時間を過ごしていただこうという移動居酒屋、私キッチンカーでも移動居酒屋をやりたかったんですね。それが叶うことができました。今日は第1回目なので、まあ、どうなるか分かりません。いろんなハプニングがあると思いますけども、最後までのご視聴どうぞよろしくお願いいたします。もしよろしかったらチャンネル登録、高評価、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではキッチンカーの様子見ていきましょう。美味しい生ビール。本当やっぱね。やっぱ違うな。缶とか瓶はね。安い缶ビールと違うわ。美味しい。でここ最高やロケーションがね。そういうところで食べるのがいいかな。いかがでしょうか。じゃあギズンちゃん今度の、あれ言うてんの。浜に俺方の土地と家を貸すけんの。じゃあ今度あっこに行くの。今度はフライ。え？海バタ。フライはじゃあこじキッチンカーを。おお。人来る。え？人来る。人は来るからな。なんか俺は。誰もらんかったら行くやろ。ユージが行くわ。ユージゃんじゃ座らんだろ、一人で。やっぱ広告を打たんと座らんわね。そうやな。もう今空き家と思ってるしな、みんなが。ああ、空き家と思ってる。駐車場。駐車場がいいの。今同じ時代やって。ぐるぐる回ってるかに構えへん、ぐるぐるこれで。確かに構えに行かないけどな。まあ、でも俺だけんなんやったらどこでも行けるんですか。お前駐車場ひりで、ひらめ夕食堂のあとか全部ひらちなんて。今からあんた、人が増えるけど海辺って知らないんです。ああ、そうやな。うん、海辺は、多勢不条なんか行っても絶対ダメなのか。用途が違うけ。ああ。だけもう行くんだったら、アイスクリームとか、かき氷とか。あ、金ちゃん鹿が鳴きようで。鹿が鳴きようで。絶対商売。やっぱこの時のこう時期では、冬とか夏とか気候に合わせた、やっぱみんなに平均に行くような品物じゃないかな。偏った品物じゃダメだ。今生ビールをみんな食べる、おいしいおいしいですけど。もうちょっと夏は海水浴場お前やかき氷に回っちゃってもね。そうか、ビールよりかき氷がいいな。まあビールとか言うたらもう車で中途しついとか飲まれんじゃない。飲まれん車で宣伝は風邪菌別の。やっぱ怖わり怖わりどうなの車思えば。やりたいということはいっぱいあるわけよ、うんうん、あるんだけども、じゃあほんだらこの中でできるもの、できないものっていうのがあるわけよ、うん、だけどここまでやりていけるのもこれは絶対無理だなっていうのが、うんうん、あれでそんまりするわけよ、うんうん、だけどまあそこへもうまく利用して、まあ
地域活性っていうのは、地域活性っていうのは要するにこの地域のいいとこ悪いとこを両発信してくるのが基本なんです。つまりあの大体地域を発信するときに、いいことだけしか発信をこう出せんわけ。そうつまりいいとこもあるけど。メリットもありますよ、メリットも取られてるし、メリットもありますよ、だけども、ここにこれだけのデメリットもありますよというのをうまく組み合わせてやらなかったら、なるほどって言ったら、でも、ピッチ、あ、こう、そげなかった、言うことはなかったってなるけどな。いや、俺、思うには、やっぱその、情報発信するにも、地域の人に恵まれんと発信できると思う。まあ、両さんとか、金ちゃんとかな。で、あ、絶対な、人は、もう頭からこういうふうに考えた方がいいよ。人は100人もおったら、絶対50人は反対の人間が絶対おるという頭を持たんと、その金を持たんかったら、全員が、100人おったら100人が全員参加をしてくれるかというのは、絶対に。そうだね。そう、だって、QTUTで、あ、まあ、反対する人は50人おる。反対する人は50人おる。うん、どっちを大事にするかって言うと、じゃあ、ほんだら UT50 やけども、50人を大事にしましょうと。決めんこと。じゃあ、タイミング。窓口を大きく開けるんや。まあ、この反対をしよう人が、その流れによってこっちがうまくいくと、人間というのは欲が吹けいく、流れがうまくいくとそっちに便乗するんですよ。だけど、まあ、ヨウさんが長谷川の中で YouTube をこれやってくるということは、もう長谷川のためにはもう相当 70-80% のプラスになるんですよ。だけこれをできるかできんかというのは、パソコンをうまく操作ができるかできんか。はい、まだ縁竹縄なんですけれどもね、本当に今日初めてのキッチンカーの稼働でした。どうなるかなって、やっぱりオペレーションとか、いろんなこと、電源の角度とかそういったこともあったので、とても不安だったんですけれども、まあ、受け入れてくれるところが本当に温かくて、どんなちょっとしたミスでも待っていただけたりして、それに救われました。でもまあ、これ場所変えてですね、いろんなところにこれから出向いていくってなると、いろんな問題点まだあるなと感じているところです。ぜひですね、キッチンカーデジカフェミズ、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。今日の動画は以上です。よろしかったらチャンネル登録、高評価、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。トヨタマでした。バイバイ。